はい、鳥の木からお届け札幌ジーンズ館。皆さんこんにちは。こんにちは。札幌でご活躍の方を1年365日毎日ご紹介しております札幌ジーンズ館、私案内人の福津京子です。そして今日のゲストはメイクスマイルアーティストの横山美和さんです。こんにちは、横山美和です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。鳥の木にようこそ。あ、華やかになりました、ね、ありがとうございます。美和ちゃん来てくれました、はい、ありがとうございます。海外もあちこち行ってるね、うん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 、ニュースをフェイスブック等々で見ますけど、はい、最近どこ行きました、うん、最近多いのはですね、うん、バンコクとミャンマーによく行ってます、うんうん、はい、そうですか、はい、ミャンマーいいね。ミャンマーいいですよ。ミャンマー本当にもうたくさんご案内できるぐらいもう案内できるぐらい、ね、はい、大好きな国です。たくさん行ってるっていうね、はい、ことなんです。今日そのあたりの話も出てきますよ、はい、じゃあ早速ですね、横山美和さんにも3つのキーワードをご用意いたしました、はい、今日はこちらになります。じゃーん、キャッチコピーはミーワンダフル、古着屋でメイクをした、世界をメイクで笑顔に。はい、今日はこの3つのキーワードで伺ってまいります。はい、はい、じゃあですね、うんうん、まずは1つ目で美和さんの今の活動を紹介をしていただきたいなと思います。はい、お願いします。じゃあここで、うん、じゃーん、後ろにあったこちらミワンダフル、はい、私の愛称は皆さんにメイクスマイル、うん、ミワンダフルって呼んでもらってるんですけども、うん、まああだ名みたいな感じでみんなにですね、こうゆるキャラのようにこうメイクの楽しさをあのお届けさせてもらってるんですけども、うん、その時メイクをし終わった後に必ず皆さんと写真を撮ってるんですね、うん、でその時にこういうパネルを持って、うんうんうん、イエーイ、うんとかやって、これはあの定例化してると、はい、そうなんです。でミワンダフルっていうのは、はい、あの本当に相性みたいな感じなんですけども、あの私の活動はあのパフォーマンスをするんですね。あ、はい、はい、でメイクを、歌やダンスを掛け合わせて、うん、楽しくショーとしてお届けする、うん、それと、うん、オリジナルのピンクのフレームを担いで、はいはい、で世界中をメイクで旅するメイクアップツアーという活動をしています、はい、私最初に美和さんを意識したのはそれ、うん、あ、ピンクのフレーム、そう、ピンクのフレームを持って、うん、もう今それこそですね、あの地道に続けてきたんですけど、はい、12カ国ぐらい行ってきて、すごいよね。ニューヨークのタイムスクエアでも、うん、あのピンクフレームを持って、はい、あの写真を撮ったりメイクのパフォーマンスをしたりとか、うん、今月もですね、海外マレーシアの方に行くんですけども、はい、本当にもう世界のいろんなところに出没して、はい、ストリートでメイクをこうライブするっていう、はい、皆さんおかけってるのはあのそれ楽しみでもありますね。そうですね、今度ここ来たかみたいなここでもやったかみたいな。そうですね、うん、だからまだまだ行ったことないところがいっぱいあるので、うんうんうん、あのここでもやっちゃうんだっていうところに、はい、あの挑戦したいなと思ってます。面白いですよね、うん、でさっきあの歌ったり踊ったりっていうのありましたけど、はい、最近って言いますと雪まつりの時に、はい、ファクトリーでなんかやってましたよね、はい、そうなんです、うん、ファクトリーで雪まつりの時にスノーミク2015ミワンダフル×初音ミクのスペシャルメイクアップレッスンステージっていうのをやらせてもらいましたちょっとタイトル長いんですけど、はい、なんかステージに登ってみんなで歌ったり踊ったり、そうなんですよ、最後あのみんなでこうダンスしてね、はい、やったんですけども、あの今年の2015年度の雪ミクをイメージするメイクアップのポイントを、うん、来てくれた女の子たちに音楽に合わせながら、はい、例えばお人形さんみたいなチークはここですよとか、はい、それをですね、楽しく、ダンスを混ぜてやらせてもらったんですけども、本当にたくさんの方に来ていただきまして、はい、相当何人ぐらいやったんだろう、ステージも本当にたくさんの方集まってくれました。2日やったんですね、はい、うんうん、しあのブースも本当600人ぐらいの方を2日間参加していただいて、すごい、皆さん最後はメイクスマイルでお別れしたんですけども、うん、でこう最後にまたピースって言って、はい、で本当にですね、うん、スノーミックのイベントはすごいなと思ったのは、うん、もう全国それからもう海外からも、あの目当てに来ていたお客様が、みんなあの
メイク、メイクブースがあるのって言ってあの楽しんでてくれたんですけど、ツイッターとかでも終わった後に、うん、あのなんかメイクアップアーティストさんとかって結構こうなんか、うん、あのかっこいいイメージがあったんですけども、うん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 、ミワンダフルさんはなんかコミカルで楽しかったですとかなんかキャラが、ね、なんかこう仲良くなれて嬉しいですとかね、はいはい、なんかそういうの書いてくれたんですけど、すっごく嬉しくて、あの私が目指してるのはまさにそこで、うんうん、あの皆さんと同じ目線で、うん、なんかいつもこう近い距離で、はい、あこれを一歩こうチークを変えるだけで可愛くなれるんだよとか、はい、こういうところをやると目が大きく見えるんですよみたいなことをこうポイントでね、うん、レッスンさせてもらってるんですけど、うんうん、こういうキャラがこういう感じなんで、海外でこのウェブで見た人も、はい、言葉とかなんとかよりもやっぱり雰囲気とかこのビジュアルがね、はい、あの会いたくって聞いてくるんだろうなって、はい、ありがとうございます。そういうメイクアップアーティストさんってあんまりいないよね、うん、そうですね、なのであの5年ぐらい前に自分をメイクスマイルアーティストっていう風に、はいはい、名付けましたね、はい、メイクアップアーティストさんって紹介しないで、さっき私メイクスマイルアーティストってご紹介したんですけど、はい、うんうんうん、これはそのあたりなんですね。そうなんですよ、だから海外だと本当に私、まあ、英語はちょっとだけわかるんですけど、はい、じゃあタイ語わかる方わからないし、ミャンマー言葉もわかんないんですけども、あの I'm from Japan ワンダフルメイクスマイルイエーイってやるとみんなワーオーってあの一緒にこうハグをしてくれたりとか、キャッチーだもんね、はい、で、あとはあの結構ですね、あのニューヨークとかだとこう地下鉄にこれをこう持ってこう乗ってるだけで、はい、うん、なんか、うん、みたいな、はいとかね、うん、You are from Japan とか言われて、うん、Japan とか言われて、それでなんかイエーイとかね、なんかその辺がですね、結構そのやっぱりこうなんていうのかな、うん、日本と海外をこう行き来して感じるのは、うん、日本の皆さんもとっても優しいんですけども。うん、海外の皆さんは本当にこう目が合うだけでも、うん、はいとか、あ、なんかこう挨拶をしてくれたり、つい最近もですね、あのミャンマーでテレビの撮影をさせてもらったんですけども、うん、その時もこうプロデューサーさんがもう、わー、いつやみや、もうなんかもうファンタスティックとか、もうどういう風にしたいんだいっていうのをすごいこう身振り手振りであの聞いてくださって、だからなんていうのかな、こうメイクって本当にこうメイクをさせてもらって、うん、させてもらった方がこうわーっと笑顔になる、うん、なんかこう言葉がなくてもストーリーは意外と伝わったりするんですよね、うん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 、なので自分のショーはいつも必ず最後モデルさんにも鏡を見てもらって、うん、笑顔をいただいて終わるっていうことと、あとは参加してくれてる、見てくれてる皆さんも一緒に参加できるっていう、はい、何か一つ覚えて帰ってくださいねっていうステージを心がけてます、うん、そこら辺がミーワンダフルなんですね。はい、ミーワンダフルです。ミーワンダフルでございます、はい、ミーワンダフルでございます今日これこの辺に置いておきます。はい、ありがとうございます。いただきたいと思います。はい、さあ、そんな横山美和さんはどういうふうに出来上がったのかというあたりを、うん、では2つ目のキーワードで伺ってまいります、はい、2つ目こちらです。じゃーん。